どうも、そばろです。チーター対策、やっと見つかりました。ということで、今回は、このサーバー64人全員、リスナーで埋めました。と言っても自分が考えた企画ではなく、リスナーさんが考えてイベント開いてくれたんで、便乗で参加しました。運営の技術力じゃ、もうどうしようもない、チーター対策はできない。ならば、ユーザーがどうにかせねばならん。リスナー64人で固めればチーターも入ってこれない。参加してる人も楽しい、見ている人も面白い、俺も楽しい。なんて世界平和な。話してる間にエポに取られちゃった。じゃあ下がろ下がろみんな。さすがだね、攻撃側。バトルフィールド5をここまで続けているだけはありますね。今回のモードはマリータのブレイクスルー、そして防衛側です。今マップに映っている拠点を守る、それが俺らの役目。今回使ってる武器が、いつも動画で見てると思うんですけど、シュルムゲベア1号で3倍スコープつけてます。中距離と近距離を意識した立ち回りでやればな、まあなんとか、今みたいにキルが取れます。で、動画でもよく使ってる武器なんですけど、俺の武器のお気に入りの一つです。中距離も戦えて、レートもそこそこ高いんで、やっぱりね、強いんですよね。ラーグい!ラーギーは160ピンだからラグい。空いてるサーバーがなくてさ、どうしても海外サーバーになっちゃうんですよね。 BF1 の頃みたいにカラサバがあればいいんだけどさ、そうすれば0人スタートでほぼカスタムサーバーみたいに遊べるんだけど、今は人の数によってサーバーの数が増えるんで、基本的に0人サーバーがない。てか A ポイント取られてんな。向かうか。 A ポイントちょっと横から詰めて、うわもうすげえスポットフレアたかれてる。さすがソバルトリスナー、鬱陶しい立ち回りしてきますわ。これワンキル。あー、こん中でダイナマイトをねぶちかましていくんで、何キルかは、全然一人も取れないだと。これ砲台裏にいるのかもしかして。ただもう A ポイント取られちゃって、敵が動き出してる。多すぎー。あー、蘇生ありがとう、助かる。さあこれで俺はまた参るぞ。 A ポイント行こう。 A ポイント、 A ポイントを防衛する。蘇生するよ。これごめん、失敗したら。俺衛星兵じゃないからさ、蘇生時間長いんだよ、すまねえ。ただ A ポイントを守るには一人でも多くの人員が必要だ。くっそー。おい、ワンキル。あー、ビーコン立ってるね。くっそ、破壊できない。ギリギリ隠れてんのか。かなり敵が多いが、一体くっそ、スナイパーか。ん、そこ抜けれるんですよ。教えなかったね、俺の動画では。あ、すまねえ、蘇生中にここ抜けれるんですわ。 MMG とかね、あのね下に隠れてるとかなり強いからね、みんなも使ってみるといいよ。教えちゃったからもう俺はあそこに絶対行かない。当たり前なんだけどさ、チーターがいないんですわ。さっきからずーっとやってるんだけど、当たり前なんだけどね、本当はこれが当たり前であってほしいんだけど、チーターがいないからもう楽しい。この1ヶ月間で一番バトルフィールド5楽しいかもしれない。もう1ヶ月間ずっとチーターだらけだったんだよ。 GG でも途中にチーター入ってきて、もうゲームボロクソにぶっ壊されるみたいな、そういった現象がずっと発生したんですけど、このサーバーでは全くないですね。っていうか不自然死がないんだよ。不自然死が、例えばスモーク越しとかでバスバス抜かれることもなくなったし、ヘッドショットばっか入れられるみたいな、そういう謎の現象とかないんですよ今。これが正常なんですよ、このサーバーが。このサーバーが当たり前の打ち合いで当たり前のバトルフィールド5なんですよ。今までが異常すぎた。今までがもうチーターだらけで、でもチーターを認めたくない、そんな気持ちがあり、あー上手い人いるんだろうなーみたいな、そういう気持ちでずっとやってました。だけどこれが基準値なんですよ。ソバルトリスナー意外とね、みんなバトルフィールド5やってるっていうのをさっき説明したと思うんですけど、意外と強いやつ多いんですよ。でもその中でもこんぐらいの戦いが普通なんですよ。今までが異常だった、今までが異常だった、これが正常なんです。バトルフィールド5チーター多すぎてね、闇ツイートばっかしてたんですよ俺。だけどこんなサーバーを作ってイベントをしてくれるのであれば、もう俺の闇ツイートは消えるでしょう。あ、やばすぎ。その突撃の仕方はやばすぎ。あ、もう一人来るね。おい、ワンキル。あー楽しい、もう楽しい。このね前線を作ってね、
バシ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 打ち合うバンバンバトル、本当に楽しすぎる。いいね、やっぱりバトルフィールド5は。こういったね、正面でのどしどし打ち合うようなね、楽しみがあったからこそ、俺は今まで続けてられた。今かなりグッドゲームだね。もうチーターがいないだけで一気にサーバーの質が良質になる。今までカビの生えたパンを売ってた会社が山崎春のパン祭りまで昇華してるもん。いいえ、ダイス、見てるか？これがグッドゲーム。今俺らが最大限に出せるグッドゲームなんだよ。通常の公式サーバーだったら、もうチーターが暴れて、そのたった一人の戦力でゲームが左右されてまう。それが2019年8月現状のバトルフィールド5なんだよ。いいえ、ダイス、見てるか？これが最大限出せるグッドゲームなんだよ。マリータの攻め側ってかなり辛いよな、これ。だって俺らさ、上からこうやってずーっと覗いとけばいいだけだもん。覗いてさ、下に敵がいたら撃ち下ろす、それを繰り返すだけ。しかも拠点がここ、崖上、崖上だから敵は絶望的なんですよ。詰めるんだったらもうスモークとかで一気に敵は詰めるべきなんだが、まあ、スモーク焚いてもね、ほらこうやってスモーク焚いていくんだよ。でスモーク焚かれたらもう詰め時だと思うんで、砲撃撃ちます。砲撃撃ってこの敵の攻め時を潰す、それがこのね、砲撃キルストリークの強みである。まあ攻め側でもね、砲撃の使いようでは一気に詰められるんだけど、逆に防衛もね、こうやって砲撃撃っちゃえば敵は詰めれなくなるんですよ、一気に。ワンチャンね、拠点に入られれば、砲撃撃っちゃえば一気に拠点から敵が出ることになるんで、そこは強みでもある。さあ橋上、おお、あー ZH か、クソやられた。本当だったらこのタイミングで橋下まで取っちゃってもいいんだけど、まあずーっと B 上で守ってもこれは勝てますね。だからマリータでね、防衛側で負けるってあんまりないんだよね。このポイントで大体終わることがほとんどなんじゃないかな、まあ、チーターがいればまた別になるんですけど。で俺ピアットで撃つわ。ピアットで敵が多分橋上にいるんで、その辺りに攻撃してみますわ。これ強いんだよね、ピアット打ち。あー、スポットフレーム撃ってきてる。スポットは潰そう。基本的にアサルトもしくはセミオートライフルがスポットを落とせばね、かなり強いです。やっぱりスポット落としってね、本当に重要な役目だと俺は思ってる。サブマシンガンだとね、なぜか知らないんだけどね、スポット落とせないんだよ。だから弾速が低いからだと思うんだけど、スポット落とせないんで、アサルトライフルもしくはセミオートライフルもしくはスナイパーライフルが、まあ、あとは LMG かな、そのあたりがね、スポットフレアを落とすことが本当に重要。まあ、今のラッキーキルだね。新作のコットが出るまではずーっとバトルフィールド5続けるかな、 FPS 系のゲームに関しては。なんかさ、新作のコット BF5 にめっちゃ近くないっすか、 BF シリーズに。64人対戦とか、なんか100人対戦とかも確かあったかな。しかも戦車も出るしさ、完全にバトルフィールドを食いに来てるよね。今作さ、 COD と同時に多分バトルフィールド5の新作は出ないっしょ。だからもう完全に COD に飲まれるんじゃないかなって、俺でも分かる未来が見えるんだけど、どうなんだろうね。まあ意地でも COD はやらんっていうユーザーもいるとは思うんだけど。あ、終わっちゃった GG ということで、お疲れ様でした。まあバトルフィールド 5COD が出るまでは続けるかな。雰囲気も似てるし、BF やっとけば COD もなんとなくうまくスタートできるんじゃないかなって思ってます。ということで、リスナーさん本当に神サーバー作ってくれてありがとうございます。マジで楽しめたわ。マジでね、面白かった今回のゲーム。いやー、よかったです、続けてて。もうね、まあなんか配信やっててよかったなーって思いますわ。こんなに人が集まってくれるのでは。配信者じゃないとこんなに人は集めれないと思う、うん、だから率先して私も開いていこうかなって思います。ということで、まあ、よかったら概要欄にディスコード貼っておくんで、そこでよくイベント開いてるんで、よかったら参加してみてはいかがでしょうか。ということで、ソバルトでした。本当にありがとうございました。GG、バイバーイ。余談なんですけど、バトルフィールド5は続けていきます、もちろん。で、プラス、コットが出たら、コットもやります。なので、一緒に遊びたい、参加型したいって方がいたら、よければ、コット買っといてください。で、なんかね、PC 版とコンシューマー版、一緒にクロスプレイもできるらしいんで、まあ別にどっちでもいいです。どっちでも購入してください。まあただ、PC 版を私はおすすめします。じゃあ、お疲れ様でした。バイバイ。